全然やる気が出ない、自律神経失調症かも、もはやうつ病かもしれない、そんなお悩みのあなた、もしかしたら副腎疲労の可能性があります。こんにちは。こんにちは、井上です。五島です。今日はですね、はい、季節の変わり目でお疲れの方が多いんですよ。もう要はだるくて全然なんかやる気が出ないみたいな、はい、そんなお悩みを聞くんですよ。でもそれはあなた副腎が疲れてるよっていうのをね、はい、伝えたいんです。じゃあまず副腎とは何かですよね。そうですね、副腎っていうのは腎臓の上にこう三角形のこうおにぎりみたいなのが乗っかってるんですけど、はいはい、それが副腎って呼ばれてる臓器、電気の源になるコルチゾールっていうホルモンを作って分泌してる器官になってくるので、うん、この副腎が疲れてるとコルチゾールが作られなくなってくるので、こうやる気が出ないとか、はい、慢性的に疲労感が出てくるとか、うん、っていう風になってくるので、はい、長い期間疲れが取れない、うん、やる気が起きない、意欲が湧かない、うん、っていう人は副腎疲労症候群っていうものの可能性が結構高いかなと。なるほど。でも副腎疲労は何で起きるのかがよくわからないよね。副腎が疲れる主な要因っていうのが4つあって、はい、まず1つは休息が足りてない、うん、休むことが足りてないっていう、うん、で2つ目が過度なストレス、はい、そして3つ目が忙しい生活、はい、そして4つ目が食生活、食事のバランスがちゃんと取れてない。なるほど。っていうこの4つです。ザ不健康ですね。そうですね。これはそうするとね、やる気ホルモンを出せなくなっちゃうわけですから。はい。それはそうなりますね。どうしますか？副腎疲労を回復する方法と、あと副腎を疲れさせないためのポイントっていうの、これもやっぱ4つあってですね、はい、まず1つ目がミトコンドリア、体の中にものすごいちっちゃい器官としてミトコンドリアっていうものがあります、はい、2つ目が腸内環境、うん、3つ目が脳ですね、まあ、神経伝達とか自律神経のバランスって思ってもらえるといいかなと、うん、そして4つ目が栄養と、これが回復する、そして予防するためのポイントになってきます。まずはですね、このミトコンドリアを活性化するっていうことがすごく重要で、うん、ミトコンドリアが何をしてるかっていうと、うん、体の中のエネルギーの元になる、うん、ATP っていうアデノシン三リン酸っていうものをミトコンドリアが大体9割ぐらいを作ってるんですね。うん、なのでミトコンドリアが不活性な場合は、うん、この ATP が作られなくなってくるので、うん、そもそも体を動かすためのエネルギーがない状態なんです。なるほど。そうなのでガス欠の状態で常にこう動き続けるような状態になってくるので、うん、じゃあミトコンドリアを活性化するには何が必要なんですか？まずはですね、運動がすごく大事です。なるほど。運動だったら正直何でもいいんですけど、体を動かすことによってミトコンドリアが、あ、この体にはこれぐらいのこうエネルギーが必要だな、パワーが必要だなっていうのを認識するんです。そうすると ATP の生産量が増えるんです。加えて例えばこう筋トレをして筋肉が大きくなるじゃないですか、うん、ミトコンドリアって筋肉の中にも存在してるので、筋肉が大きくなれば自然とミトコンドリアの量も増えてくる、はい、この活性化したミトコンドリア同士ってくっつくとちょっと大きくなるんですよ。でこれが大きくなるとさらにこう多く ATP を生産することができるので、常に体の中にこうエネルギーが充満したような状態、これを作ることができる。これはねマジでわかる。やっぱこうだるい時とか無理やり動くと、例えば散歩とかこうちょっと走ったりとかするとめっちゃ元気になるもんね。そうですよね、うん、だからこう元気がないからじっとしてるよりは運動した方がいいんだよね。もう動いた方がいいよね。他にはですね、リラックスをするっていうことも大事で、うん、はい、このリラックスをすると自律神経のバランスが整っていくじゃないですか、うんでどうしてもこうストレスが多い人とか忙しい人に関しては常にこう交感神経が働いてて、こう緊張状態になってるので、こうガシッとこう固まってしまってるんですよ。そうすると全身のこう血液の流れが悪くなってきて、ミトコンドリアに酸素がなかなかいかなくなってくるんですよ。なるほど。なのでこうリラックスしながらさらにこう深呼吸なんてしてあげるとよりいいんじゃないかな。そして最後にファスティング、前回もあの空腹が体にいいよっていう、うん、はい、動画も出してるんですけど、うん、少し要は内臓を休めさせるってことでしょ。そうするとよりこうミトコンドリアもやっぱり休息は必要になってくるので、うん、この子を休ませてあげて働いたら、うん、空腹で運動していいのかって思う人もいると思うんだけど、俺全然推奨派だから。空腹で10キロ走りますからね。ちゃんとあれよ、飲み物は飲むよ、はいはい、ちょっとポカリ的なやつとかちょっと糖分も入ってるじゃん、はい、だからそういうのね。
大事ですね。はい、じゃあ今度は2つ目ですね、腸内環境っていうところなんですけど、まずこう腸内環境が悪くなってくると、その環境を良くするためにコルチゾールが大量に必要になる。そうすると、それだけでも副腎にすごい負担をかけていくんですけど、腸内環境がどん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 悪くなっていくと、腸の中で炎症が起きてきちゃうんですよね、はい、やっぱり炎症を治すためにコルチゾールが大量に必要になってくるので、はい、最終的にはコルチゾールが分泌できなくなっちゃうぐらいまで疲労してしまうので、副腎が、はい、なので腸内環境を良くしてあげるっていうことはすごく大事です。腸内環境を良くしてあげる一つで、腸を休ませてあげることがすごく大事になるので、はいはい、やっぱ夜ご飯は軽めにする、もしくは食べないようにして、腸が修復する時間っていうのをきちんと取ってあげるっていうことが一番いいかな。睡眠時がやっぱ一番体のこの修復に費やせる時間だから、はい、その時間になるべくこの腸に物がないような状態を作ってあげるっていうことがいいことってことだよね。そうですね、あとですね、足裏にある反射区を刺激してあげるっていうこともすごくいいかなと思います。この副腎のポイントっていうのを30秒ぐらいぐーっと押し続けるっていうのを2回から3回ぐらい繰り返してあげることで、副腎が間接的に刺激を受けて活性化しやすくなってきます。なんか疲れてるなっていう時はここを刺激してあげるのもいいし、はい、指で押すのが疲れるようだったら、なんかゴルフボールとか硬いものを踏んだり、ペンでそこを刺したりとかするといいですよね、はい、そうですね。次にですね、栄養、これなんですけど、まず一つ目はですね、マグネシウム、次に亜鉛、次がビタミン B 群、最後にビタミン D。 これらを摂取すると副腎疲労の回復にめちゃめちゃいいですよ。はい、なんてかやる気が出ないなって悩んでる人もいると思うから、はい、ぜひ今日の動画を参考にして、やっぱやる気が出ないとダイエットもできませんし、綺麗になろうとすることもちょっと諦めがちになっちゃうじゃないですか。確かに。だから結構今日の内容はね、綺麗になる、痩せる、そんなあなたにとてもおすすめの動画なんで、ぜひこれを実践して綺麗なあなたを見てください。このようにアピアランス TV では、夢に向けていたい、いつまでも若々しくいたい、そんな方々が増えてほしいと思い動画をお届けしているので、よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。それでは本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。なんとなく不調を感じてるあなたね。ここで言うのやばいです。キラハンガー、これがやったペットボトルのやつ、はい、ちょっと実際疲れるかちょっと1分かやってみて。2、1、はい、 OK です。わーわーくそ。もしもし、タコちゃん、はい。めっちゃ綺麗にしてますよね。だから化粧水塗って、30秒経ったら膝を今度は片側に倒して、はい、楽しみにしてください。あー、どうした。